船長、中学生の時か、中学生の時ね、声がキモいという理由でいじめられたこと2回あるよ。ガチ、これガチ。なんか1回目は引っ越す前の学校で、なんかもうまず声がもう無理みたいな言われてて、2回目は引っ越した後の新しい中学校で、合唱、なんだ、歌みたいな。で、なんか音楽の授業で歌うやつあるじゃん、歌ってる時に、船長がなーなーなーって歌ってんじゃん。そしたらなんかギャルが船長の前に集まってくんの。なんかめっちゃギャル、もうすごいギャルたちが集まってきて、え、こいつ声やばいよみたいな感じで前に集まってきて、船長はそれでもうドキドキして歌えなくなっちゃって、で静かになっちゃったら、え、本社さん何で歌わないの、え、歌ってよみたいな言われて、あ、ちょっとあのなんかちょこの辺ちょっとなんか覚えてなくて覚えてなくてちょっとみたいな感じで逃げて、で帰ってから船長は、うわもう声がキモいって言われない声を出さなきゃと思って、その時聞いてたのがガンダムの深海の孤独って曲にハマってたのね。あの桑島さんの歌声だったんだけど、この声は絶対キモくないからこれを目指そうと思って、めっちゃそれでその声を練習してたの。うん、そこもオタクなんかよみたいな結局アニソンなんかよみたいな感じなんだけど、なんか船長が普通に歌うとなんかあーあーあーって感じだから、それをなんかあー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 みたいなあーみたいな感じで歌う練習みたいなしてたわ違う、そうじゃない。じゃでもその時船長あの本当にオタククソ陰キャだったから、他にどうするべきか思いつかなかったんです。船長が声真似うまいのはそっから来てんの。いやそれ関係なくて、船長はもともと小学1年生の時からね、あのスーチーパイの美咲京子の声真似してたから、私美咲京子趣味は麻雀みたい なんかずっとやってたの。あとなんかギャラクシーエンジェルのノーマットとか真似してた、よく